城下町の活気、直虎の苦悩や決意を全力で表現します。各場面の雰囲気や直虎の決意をぜひご覧ください。それでは踊っていただきましょう。浜松学生連マンダラの皆さんです。どうぞ。それでは、背負う未来は紅か刀か。強と響く戦国に咲いた一輪の花、遠と海に生まれし義の姫君。我が名は直虎と申す。Okay.